これ？これを待つ間が土ってどうした？何この風？はっはっはっ、ちょっと待って、何？どうなってる、どうなってる、何これ、何これ、何、どうしてる、マジでこれが復活するの？サンブレイクに。皆さんこんにちは、モンハン初級者です。今日はサンブレイクに出るかもしれないと言われているアマツマガツチに挑戦するためにダブルクロスをやっていこうと思います。サンブレイク発売前もダブルクロスをやっていたんですけど、また復活するかもシリーズをやっていこうと思います。久々にダブルクロスを開いてみたんですけど、なんとアマツマガツチのクエストが多分ハンターランク70から出るみたいで、私今75なので出てました。今日はこちらを初見で行ってみたいと思います。勝てるかわかんないんですけど、とりあえず動きを確認したいなと思って行きたいと思います。スキルはこんな感じで、まあ、前回使っていた装備なんですけど、ネセト一式装備で、発動スキルはこんな感じです。で、武器は総中根でいきます。適当にご飯食べて、懐かしい。じゃあ早速行ってみたいと思います。どうか嵐を止めてくれ、あの嵐竜を打ち破ってくれって書いてある。マジか、めっちゃ天候悪い。そういうこと、嵐竜って。ちょっとなんか反応が遅い。こんなもんか。あと研磨がいるんですよね、絶対。何これ、高速弾とかある。とりあえずあれ、ペイントボール投げないとですよね。降りれる？あー、え、これ、これを待つ間が土って、なんかパズドラで見たやつとちょっと違う。もっと丸いやつかと思ってたらめっちゃちゃんと竜だ。何、最初おとなしい感じ。白取れました。これオレンジどこから取れるんやろ。なんかすごいさ、優雅なモンスターだね。マジでオレンジどこですか。あれ、まさかやけど背中とかじゃないよね。方向は効きます。まだ待って、攻撃力めっちゃ高い、半分くらい。なんかさ、お腹光ってきたんだけど、光ってきたけど、あれ弱点、これ、これ、これ、どう、どう、違う？届かん、届かん、高い。お、ナイス、ナイス、あ、乗った、乗った。行くぞー。あーあー、おとなしくしてください。お願い、お願い。あ、オッケー、オッケー。ありがとう。なんで今更オレンジ取れるんや。どっから取れたんや。顔か、顔からオレンジか。オッケー、3色揃った。どこが弱点か全然わかんないけど、効きません。ここはマジでこれが復活するの？サンブレイクに。めっちゃ綺麗そうだよね。あ、やばい、武器が、威力が落ちてる。研磨しなきゃ。よし、そろそろエキスハンターをやってみるか。よいしょ、あー相変わらずだな。もうなんか飛んできたよ。何、お、いいね、ずっと風が吹いてる。くしゃみだおらか。あ、乗った。あー、ごめんなさい、ごめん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 、やばい。ちょっとまだわかんないな、この人。目の前から食らいました。あ、ダメだ。なんか水やられかなんかになってるんだけど。あー、ごめん、思いっきり今叩きつけられた。ん、え、なにこれ。うわー、やばいやばい。おー、なるほどね。基本さ、動きはこんな感じでゆっくりなのかな。で、こういう大きな攻撃を居合バットしたりするのかな、タイミング見て。
この風。あれ？ん？どうした？何この風？はっはっはっ！ちょっと待って！何？もしかして大技的な？さっきの大技？あっ、やべえ、ペイントボール投げてない。どこあれ？あ、あれかな。ここなんか来たことないけど、エリア一つしかないとこかな。それやったらいいけど。よかった。力つけても食事効果切れない団子。団子じゃないわ。ご飯食べてたから。どうなんだろう。さっきのってさ、やたら風を巻き込んでたけど、大技あれが。あれ来たら、結構離れた方がいいかな。よし、赤エキス取れたんで。そしてさ、基本ちょっと浮いてるからね、お腹の方届いてない攻撃。めっちゃ透かして、あー、飛燕切りが。どこ狙えばいいだろう。あ、最高です。基本なんか直進攻撃多いね。横に避ければ大丈夫みたいな攻撃が多いね。あとバルファル君みたいになんか待機時間も結構多いから、分からんけど、サンブレイクでは。お、最高です。最高、乗りまして、よく見て吠えまーす。はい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 、はい。あー、ごめんごめんごめんね。お願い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 。よっしゃー、はいはい、エキスハンター、おっしゃ、やっと当たった。はい、最高です。あ、やばいやばいかも。これってさ、あれ、あ、倒れてるのか。よかった。あー、なんか止まったよ。あれ、大技かと思ったやんね。顔がいつも浮いててさ、全然当てれない。あ、やばい、そろそろやばい、そろそろやばいよ。よし、あー、あー、見てたのが気絶気絶してる。あー、ダメだった。なんかいまいちね、ダメージ与えられてるかわかんないんですよね。全然わかんないな。いいね、食事効果消えないのマジでいいわ。あ、やば、研磨しなきゃ、研磨していかんと、研磨して戻れないか。やるしかない。よいしょ。これ、これ何？これ。なんか、この時やばかったよね。この時やばかったよね。緊急。ダメー！どうなってる？どうなってる？何これ何これ？何？どうしたらいい？はい。あ、助かった。あ、助かった。助かったんだ。え？何？あの、クシャルダオラのあの大技っぽいやつ？あ、最高です。いいね。かっこいい。この人かっこいい。エキスハンター！なんでやねん！はい、ごめんなさい。よいしょ。おー、いい感じ？ひるんでる？あ、乗った。次こそ成功したい。ちょっと暴れてるね。成功。あ、今よかった。はい、吠えます。よ
しょよいしょよいしょよいしょ、もう一回、はい、終えます。オッケー、はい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 、よっしゃ、はい、最高。よっ、くそ、頭が当たらん。おい、頭浮いてるんだよなこの人。マジ何？何？びっくりした。あ、また来る？これ来るよね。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 どんどん来てるよ。ああ、やばいってこの技。やだ。危ねえ。マジなんなん？もう一回来た。もう一回。どうなる、今大丈夫？大丈夫？私今大丈夫？ダメ？あ、研磨しちゃってるけど、大丈夫。オッケー。はい、綺麗最大。はぁ。ありがとう、トム、マジでナイスだよ。あ、サブターゲット。あ、いいね、 V 破壊したんか、どっか。やったやったね。はい、あ、また来る。それ絶対さ、ちょっと待って、直して、武器を直して、早く直して、逃げてやった絶対来ると思った。もうなんだ今の技。あれはちょっとどうしよう、すごい。あ、でもめっちゃ楽しかった。これ勝ちたかった。あー、勝ちたかったな。でもどれだけダメージ与えられてるかも分かんなかったし、でもダブルクロス版の松間が土の動きとかは、だいたい行動パターンは見れたかなと思います。サンブレイクで出たらね、どんな感じなんだろうな。あの、直進に進んでくる攻撃とかは刃と鬼神斬りがしやすそうだったけど、あとバルファルクみたいに静止する期間も多かったから、多分あそこで兜割りを入れられるのかなって思うんですけどね。どうですかねただあの2回落ちた大技だけはもうどう避けたらいいのか全然わかんなかったあれ本当にどうしたらいいですかね。天妻が父と戦ったことがある視聴者の皆様、もしよかったら教えてください今日はサンブレイクに復活すると言われている天妻が土を初見プレイで挑んでみました。本日も最後までご視聴いただきありがとうございました。これからもモンスターハンターダブルクロスやサンブレイクのモンスターハンターシリーズをやっていきますので、よかったらチャンネル登録と高評価コメントよろしくお願いします。久々にダブルクロスを起動してみたんですけど、やっぱり楽しいですねどうした？何この風。